ご視聴いただいている皆様、こんにちは。ベーカーズチャンネルの内橋です。今日もですね、パンを紹介していきたいと思ったんですけれども、なかなかね、パンってこねないレシピでしてもね、難しいなって思ったり、初めからこれはちょっとって思われる方も多いと思うんですね。それでね、考えてみたんですけども、コロナの影響でね、自宅におられる方も多いと思うんですね。ですので、この機会にぜひですね、小麦粉に触れてほしいと思いました。ですが、パンはやはり難しいってなると、焼き菓子ですよね。で、焼き菓子の中で簡単なものが何かっていうと、マフィンやスコーンなんですね。で、スコーンは少しね、冷蔵庫で生地を休めたりしないといけないので、そう考えると混ぜるだけのマフィンがいいのかなと思いました。ぜひね、この動画を見ていただいてご自宅におられる方、チャレンジしてみてはいかがでしょうか。まずはですね、工程の動画を作っておりますので、こちらからご覧ください。どうぞ。It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow, I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, I keep repeating the same mistakes. I did them all before. In every shade, need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight tomorrow. Let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow.はい、いかがだったでしょうか。混ぜるだけなんです。本当に混ぜてオーブンで焼くだけ。それでできます。これがね、ベースになっているので、もちろんこれに何かを入れてもらうのも全然ありです。ですが、非常に素朴ですので、このまま食べていただいて、ブレイクタイムにもおすすめですし、例えば蜂蜜を垂らしたり、バターを塗って食べても最高だと思います。ではね、早速焼いたマフィンを見ていきたいと思います。こちらがですね、焼けたマフィンになります。非常にシンプルです。全粒粉が入ってて、あとは純強力っていう、強力粉でもなく薄力粉でもなく、その間のね、タンパク量のやつを入れてます。ですので、少しですね、中がしっとりしてます。これをですね、例えば薄力粉でやっても全然大丈夫です。
薄力粉でやるともう少しね歯切りがよくふわっと仕上がります。ですが私はもうちょっとねこうしっとりもちっとした感じが好きだったので純強力粉を使いました。それは皆様ご家庭にある小麦粉で作ってください。ですが強力粉をね使ってしまうとさすがにねグルテンがつながってしまって引きが強くてちょっとこうもちゃっとした感じになってしまうので、薄力粉か純強力粉を使われることをお勧めいたします。こちらがですね断面になります。綺麗ですね。中もねしっかりこう詰まっていて、そしてこの黄色いっていうのは卵の黄色になってますね。非常にシンプルです。で油が入ってないし、やはりですねこうしっとり感はもちろんかけます。でも卵もしっかり入っているので非常に素朴なマフィンになっています。ではね早速食べていきたいと思います。ぜひねこれ作っていただいて一緒に見ながら食べてほしいなと思いますし、コーヒーや紅茶も準備してくださいね。僕はねこの後ちょっとココアをね作ろうかなと思っております。ですが先にちょっと食べてから後でゆっくりねココアを作ってココアと一緒に食べて飲んでゆっくり一息ねついていきたいと思います。いい匂い。非常にね卵の香りがやっぱり強いですね。バターとかが入ってないからやっぱバターが入るとバターの香りっていうのがねすごいするんですよ。もちろんバターの香りはいい匂いなんですけども、その入ってないことによって卵の匂いそして小麦の匂いっていうのがより引き立ちますよね。これはこれっていうこれの良さがありますよね。いただきます。やっぱ純強力で作るからすごいしっとりもっちりしてる。美味しい。なんかアメリカンマフィンって感じかな。アメリカのマフィンって結構しっかりしてるんですよね。これ最高ですわ。めっちゃ美味しい。これ蜂蜜とかあと朝のねモーニングとかで卵に合わせても美味しいと思います。全然その甘さとかくどさがないからおやつっていう概念じゃなくて朝のねパン代わりでも全然ありだと思います。これであればね混ぜるだけでできるからぜひね皆さん作ってほしいです。めちゃくちゃ美味しいですよこれ。ごちそうさまでした。美味しかったですよ。皆さんぜひ作ってほしいです。今家におられますよね。オーブンありますか？オーブンありましたら早速作ってください。ほんと混ぜるだけで、あと家にね薄力粉はありますよね。薄力粉あったらあと卵あるでしょ。卵あったらもうほぼほぼ OK です。それ以外塩とだってベーキングパウダーでしょ。ベーキングパウダーはもしかしたらないかもしれないですけど、ベーキングパウダーなかったらちょっと重曹とかね代わりに使ってもらっても OK なんでぜひトライしてください。混ぜるだけですのでお子様と一緒に作ってもありです。そしてね食べ方なんですけども、先ほどからお伝えしてるんですけれども、このままでも OK だし蜂蜜かけても OK だし、朝のパン代わりにですねこれと目玉焼きを合わせてもらったりソーセージと合わせてもらったりしても絶対グッドだと思います。ですので皆さんぜひ作ってください。日々ねこういろいろなニュースがあって、そしてあまりいいニュースじゃないですよね。で気持ちもやっぱネガティブになってしまいます。ですが今逆にできること、普段できなくて家にいるからこそできることをね一回トライしてみるっていうのもねこの機会ありだと思うんですよね。家にいて閉じこもってネガティブな気持ちになるよりも何かやったことないことにチャレンジしてみる。そうすると例えばこの自粛が明けて自分がこう外に出れた時に、自粛前は私例えばマフィン作れませんでした、僕パン作れませんでした、ですが自粛中にですねチャレンジしてみて私マフィン焼けるようになりました、僕パン作れるようになりました。めちゃくちゃ素敵じゃないですか。それってねやっぱり成長だと思うんですね。だからこそ今できることだったり何かね一つでもチャレンジしてみて、今までの自分よりも一つレベルの上がった自分っていうのをこの機会に目指してみてもねいいんじゃないかなと思いました。ですので気持ちが見えるのも分かるんですけれども、ポジティブにいきましょう。そしてね皆さんお体はしっかりご自愛ください。しっかりですね自分ができる対策をしてその中で楽しんでほしいと思います。今週末はですね皆さん自宅でマフィンを作ったりパンを作ってみましょう。本日も最後まで動画をご覧いただき本当にありがとうございます。この動画がよろしければグッドボタンとそしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではですねまた次の動画でお会いできることを楽しみにしております。そして私ですね Twitter と Instagram もやってますのでよろしければフォローお願いいたします。ではまた次の動画でお会いできることを楽しみにしております。バイバイ。